昨日の台風の影響により運転を見合わせております。現在も関東運休とさせていただいております。岩谷予定のウクライナ回復急行元町中華行き、本日は昨日の台風の影響によりまして運休とさせていただいております。お客様によるご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。お詫びいたします。なおこの電車この先のひばりが丘の駅で後からマイナス急行池袋行きと